衝撃理由もなく火に惹かれる日は、実はあなたが守られている瞬間です。キャンドルの炎、焚き火、キッチンの火、なぜか火を眺めたくなる日は、見えないエネルギーがあなたを守り、心を整えるために働いているサインです。火は古くから浄化と再生を象徴し、人の心の不要な疲れや雑念を焼き払い、本来の直感を取り戻す力があるとされてきました。キャンドルを灯すと部屋の空気が落ち着く。炎を見ると心が静まる。これは多くの人が体験している現象です。スピリチュアルだけでなく、心理学でも火はリラックス効果をもたらすと語られています。一方で、気持ちが荒れている時は火を見ても落ち着けないことがあります。これはエネルギーが乱れ、気のパワーを受け取る余裕がない状態。逆に惹かれる時こそ、守護エネルギーが働いている証です。もし今、気のぬくもりがやけに心地よく感じるなら、あなたはしっかり守られています。最近火に惹かれた瞬間はありましたか？コメントで教えてください。